目の塗り方をマスターする目の講座総集編。この講座では今までのパルミー講座から目の塗り方をピックアップして解説する講座です。この講座で3名の作家の目の描き方を学び、目のバリエーションを増やしてみてはいかがでしょう。ナレーションは声優の久世祐希が担当します。ハッカドール2号メイキングより目の塗り方を解説します。モニカ・ニコさんのハイライトが美しい目の塗り方を学んでいきましょう。使用ソフトはサイです。ステップ1、下塗りと影。こちらが目の下塗りです。バケツツールを使って瞳を大まかに塗り分けてあります。今回は瞳にピンク色を使っています。では影を塗っていきます。下塗りレイヤーの上に新規レイヤーを作成し、蒸散モードにします。クリッピングをした後にこのレイヤーに影を塗っていきます。瞳の上からグラデーションになるように影色を着色します。筆ブラシで上から暗めの青紫、明るい水色を塗りました。ステップ2、描き込み。先ほどのレイヤーの上に新規の通常レイヤーを作成し、クリッピングします。濃い青紫色で黒目を塗ります。続いて瞳の下半分を塗っていきます。黒目のレイヤーの上に新規レイヤーを作成し、スクリーンモードを選択します。こちらもクリッピングをします。明るい黄緑色を選択し、筆ブラシで瞳の下半分を塗りました。瞳の色となじませるためにレイヤーの不透明度を 76% にします。さらにその上に新規の通常レイヤーを作成し、明るい水色で描き込みを加えました。最後に新規レイヤーを作成し、陰影モードを選択します。明るい水色を使って瞳の上半分を塗りました。ここで一旦多くなったレイヤーを統合して一つにまとめていきます。ステップ3、仕上げ。先ほど一つに統合した目のレイヤーの上に新規レイヤーを作成し、モードはオーバーレイを選択します。瞳にピンク色を塗って瞳に深みを持たせるために筆ブラシで塗っていきます。同じレイヤーにパステル系の黄色でハイライトを描いていきます。今回はハイライトを星の形に描きました。ハイライトがさらに目立つために新規通常レイヤーを作成し、パステルっぽい黄色で星型のハイライトをなぞります。最後に筆ブラシで白色の楕円のハイライトを描き完成です。続いて桐ヶ谷ゆくるさんのグラデーションを使った目の塗り方を解説します。使用ソフトはフォトショップです。ステップ1、下塗りと影。こちらが目の下塗りです。バケツツールを使って瞳を大まかに塗り分けてあります。下塗りレイヤーの上に新しく蒸散レイヤーを作り、影をつけていきます。ブラシは不透明度 100% のブラシを使います。影色には橙色を使用しました。最後に目の影レイヤーを複製し、グラデーションをかけ影色を調節しました。
今回はオレンジのグラデーションをさらに上にかけ色の調節をしました。ステップ2、瞳の着色。瞳にグラデーションをかけていきます。今回は金色の目にするので黄色とオレンジのグラデーションをかけます。瞳の上から下にかけてグラデーションをかけていきます。続いて瞳孔を描いていきます。また瞳のレイヤーの上に上3レイヤーを作り瞳孔を描きます。ブラシは不透明度 100% のブラシを使います。瞳孔の色は影色のオレンジと瞳の黄色の中間あたりのオレンジ色で塗りました。今回は可愛らしい感じにしたかったので瞳孔の形はハートマークにしています。また上から上3レイヤーを作り瞳の上部分を塗っていきます。上部分は濃い色で塗りつぶし、後から瞳の上部分を硬さ 0% のエアブラシ消しゴムで消していきます。最後に覆い焼きレイヤーでハイライトを塗っていきます。ブラシは不透明度 100% のブラシを使います。クリーム系の色でハイライトを入れていきます。瞳の下部分に大きく1つ、他に小さな点を複数ハイライトを入れました。また目の瞳孔の中にさらにハートマークのハイライトを入れました。完成です。目のハイライトはキャラクターの個性を演出できます。星や鼻のマークのハイライトを入れても良いでしょう。キャラクターに合ったハイライトを入れましょう。最後にご紹介するのは笹本ロコさんのサイバー風のイラストの描き方講座で描かれた深みのある目の塗り方です。使用ソフトはサイです。ステップ1、下塗りと影。こちらが目の下塗りです。バケツツールを使って瞳を大まかに塗り分けました。今回は瞳に黄緑色を使っています。次に瞳は上から少し色相が青寄りの暗い緑、ベースの緑、少し色相が黄色寄りの明るい緑のグラデーションになるように着色していきます。筆ブラシで青寄りの暗い緑、ベースの緑、少し色相が黄色寄りの明るい緑を塗った後、色の境界線をぼかしを使ってなじませます。その後徐々にまつげの際や瞳の縁などを暗くしていき、目の中央に瞳を描きます。まつげの際は濃い茶色で塗り、ぼかしでなじませます。筆ブラシでどんどん描いていきます。だいたい目のベースができてきました。ステップ2、描き込み。次に新規オーバーレイレイヤーを作成し、目のベースレイヤーでクリッピングします。こうすることで目から着色がはび出なくなります。オーバーレイレイヤーで黄色系やオレンジ系などの色を重ね、深みを出していきます。瞳の黄色部分にオレンジ色をのせ、緑の部分には水色をのせました。色をのせた後、境界線をぼかしてなじませます。ステップ3、仕上げ。発光レイヤーを作成し、目にハイライトを入れていきます。いきなり白いハイライトを入れるのではなく、少し色を入れてから徐々に明るくしていきます。今回は初めに明るめの黄緑を入れ、境界線をぼかしました。続いて上から明るめの黄色をのせ、また境界線をぼかしてハイライトを入れます。
最後に同じ発光レイヤーにまつげのハイライトも軽く入れてあげます。これで完成になります。これでこの講座は終了です。さまざまな目の塗り方を紹介しましたが、いかがでしたでしょうか。今回ご紹介したイラストは、ハッカドール2号メイキング、サイバー風のイラストの描き方講座でメイキングも公開していますので、そちらもぜひご覧ください。ご視聴いただきありがとうございました。